分かっていると、この2人で良い、いコンビネーションを出していきたいと話しています。米田は右のワイン、おーっと、わー入ってきた、詰めて湘南が先制、花との先制ゴール。勝たなければいけない湘南がまず先制点を取りました。まあ、サイドから速いクロスですよね、はい、これ入ってですね、ここ長崎の選手も触ったんですが、前で触って、しっかりとこうクリアすることができなかったんでね、逆にね湘南にとってはいいボールになりましたね、はい、花園の、ね、一番蹴りやすいところにボールが来た形になりましたから、